私たちの生活は山、川、海、そして森などの豊かな自然と、そこで生きる多くの生物に支えられています。しかし、暮らしが豊かになるにつれ、その大切な自然や生き物たちが絶滅の危機に直面しているんです。今、豊かな森がものすごいスピードで失われているのをご存知でしょうか。サステイナブルディベロップメントゴールズ、通称 SDGs。 2030年までに国連加盟国すべての国が達成すべき持続可能な開発目標です。世界レベルで取り組む活動とは、その先にあるゴールとは。知りたい SDGs。 本日取り上げる SDGs は、陸の豊かさも守ろう。これは持続可能な形で森林の管理や砂漠化へ対処し、生物多様性の損失に歯止めをかけるために掲げられた目標です。世界の陸地面積のおよそ3分の1を占める生き物たちが暮らす森林。酸素や土を作り、さらに私たちにおいしい水を与えてくれます。しかし今、その豊かな森林は生活必需品の原料やゴミ捨て場としての森林伐採などにより、1年間に521万ヘクタール以上、つまり1分間に東京ドーム2個分の森林がなくなっているんです。このままでは100年後には森林がなくなってしまうかもしれません。そんな森林伐採問題に向けて新たな取り組みが。引っ越しでおなじみのアートコーポレーション株式会社。引っ越しのプロが行っている地球に優しい取り組みとは。引っ越しの訪問見積もりの際にはタブレットを使用し、見積書を電子化、紙資源の削減を。また使用済みの段ボールも回収し再利用しています。そして二酸化炭素の排出量を減少させるグリーンディーゼル車の導入を進めています。さらにアート引っ越しセンターは、地球環境に優しいあるものを独自で開発。それがこちら、エコラクボックス。引っ越しに使う梱包資材を減らし、ゴミゼロを目指すために開発されました。エコラクボックスは食器ケース、シューズケース、ハンガーボックスなど様々、繰り返し使えるので無駄なゴミを出さず、紙資源を抑えるだけでなく利便性も兼ね備えています。アート引っ越しセンターは、ゴミゼロの引っ越しを実現できるよう、環境に優しい引っ越し業者を目指し、今後も活動していきます。お引っ越しのゴミの山を少しでも減らせるんだったら、エコにつながるだけではなくて利用者側も楽ちんですよね。ゴミゼロの引っ越しの実現が楽しみです。